雄介、どんな戦いを挑むんでしょうか。さあ、注目のチャンピオン争い、さあ、それでは参りましょう。バックスインフィニティファイナル、チャンピオンシップをあとこの戦いブラックアウトとなりました。人形に入っているのは三井だ。三井がおっと柴田と少し接触しながらホールショットを取ったのは柴田真由子。柴田真由子がホールショットを奪いました。なんとしても三井祐介は柴田の前に出なくてはなりません。さあ、チャンピオンシップ争いという、さあ、大きな大きな勝負を演じている三井は柴田を追いかけなければなりません。に対して柴田、まあ、チャンピオンに攻勢がかかっています。最終戦は絶好調の状態でタイムトライアル、そして攻勢トップで通過しております。まずはこのファイナルレース、柴田がトップで結果を受けることができるかどうかということになります。さあ、チャンピオンという大きな大きなタイトルを、柴田に挑んでおります。さあ、柴田真由子、そういった相手を倒して、そしてチャンピオンを手に入れることができるんでしょうか。さあ、16周という長いレースとなっております。1周終了しまして3周目に入っております。3周目に入っております。しかし、ここまでマスクを出しているのは3番手の人間です。今はマスクとマスクを出しております。これはちょっと今までの展開と違いますね。今まで柴田真由子も3周目の独走体制だったんですが、今回はそうはいかないなという状況になっておりますね。そしてファステッドも関根が取っております。関根が取っております。これはちょっと見えないレースになってきました。さあ、次の絞ったこのレース展開になるんでしょうか。バーッとしたレース展開に持ち込めるんでしょうか。柴田真由子、これに対して柴田祐介、若干遅れ出しているのは気になります。若干遅れ出しています。40秒、50秒で入りました。40秒、50秒で入っております。柴田真由子が現在トップ、柴田真が現在トップ、2番手には三井祐介、そしてこのラストップは三井祐介です。トップ、その差がなんと3ポイント差、3ポイント差となっています。2番手はラッキーの結果を受けた方がシリーズチャンピオンなんです。お互いにそれは分かっております。なのでお互いに無理できない、こんなメンタル状況でしょう。これでラッキーって初めて使いますと、こういうチャンピオンは厳しい状況になります。柴田は今トップを走っていますけれども、ワンツーツーとポルティスで一番いますから、今上り続けている目標から引きずり下ろされてしまうかもしれない。さあ、どちらが先に結果を受けるんでしょうか。さあ、柴田真由子なんとか好調を維持しながら、この後から決定変更が迫っている。これ決定が入ることによって何か新しい壁が入るんじゃないのかなという感じになります。さあ、加えるのかどうか。いやー、でも柴田真由子マイラップマイラップちょっとトップですけども、引き離していますね。本当にトップです。100分の1秒とか持ったレベルで、これはもう一体
ず何とも言えません。これがレースなんです。これがレースです。さあ柴田真由子、これは相当今ドライビングシステムが入っているでしょう。さあ8時間に入っておりますが、柴田真由子この状況で今広げるになりながら走っております。そして三井祐介、目の前にいる柴田真由子、これ相当かリンクです。柴田がここでファーステッド、柴田ファーステッド、ここで出してきた。いやー柴田ともメンタルが強くなりました。そして4コーナーに入ってきます。このトップ争い接戦48番の柴田真由子、玉風呂アット MSC が現在トップを走行しております。このまま席が置きますと2番手を獲得するという状況になりました。このまま結果を受けます。これはランキング勝利となります。現在ランキングトップは三井祐介。さあこの時代の争いで一体どんな結末を使われるんでしょうか。さあ先生の勝利が同時にということになります。さあこの6周でどんなドラマを見せてくれるんでしょうか。このままということになってしまうんでしょうか。さあまた息を飲むレース展開、この実践戦となりました。さあトップは3コーナーをクリアしましてバックストレッチに入ります。バックストレッチに入ります。さあそしてもうトップスピードを伸ばそうと接近5番の位置でバックに見せております。さあこの種目がどこまでこのマッチに伝わるか。ファステッド、関根健吾が後ろからファステッドで追いかけて、この差は詰まるかどうか。その差 0.7秒、柴田と三井の差は 0.7 秒です。さあこのコンマ7秒どう詰めていく。残り4周となります。5コーナーに入っていきます。言葉を失うようなこの緊張したレース展開、何とも言えません。そしてこの無理汗に切る展開の中で、まさにこれが実践戦、これがレースなんです。さあ1コーナーに入ってきました。柴田真由子、差は詰まりません。コンマ7秒詰まりません。さあ残り3周となります。全権48番と柴田が8着シリーズチャンピオンに近い走りをしております。その後ろから三井が追いかける。最終コーナーを立ち上がってきます。さあホームストレートを加速していく。14周終了、15周目、残り2周となります。さあ柴田、年間のシリーズチャンピオンに輝くことはできるんでしょうか。さあ関根48番柴田真由子、この差はコンマ7秒あります。さあそしてファイナルラップになります。柴田にとってはシリーズチャンピオンに王手をかけたファイナルラップとなりました。集中力を高め、あと半周となります。残るコーナーは3つ。4コーナーに入っていきます。接戦48番柴田が5コーナーに入りました。さあ5コーナーをクリアしまして最終コーナーに入っていきます。そして目の前にはセッターフラッシュ、柴田真由子がいました。そしてシリーズチャンピオンとなりました。さあ柴田様が優勝しました。
や芝田真由子素晴らしい走りを見せました。メンタルを最後まで崩すことなく誰よりも早く16周走り切って見事優勝、そしてチームチャンピオンという